は大きかったんじゃないかなっていうふうに思います。これで試合の一つとして作戦どおりというか、あとのボールは期待したほぼ運っていうか、あんな小さくてそうですか。そうですか。レジメントも含めて、あの受け入れ者人でした。レジメントもなんだお前よくないよ。さっきの使ってますね。ズルいだね。ACL 出場決定、緊急選手座談会として2021シーズンを振り返ってもらいたいと思います。こちらの3選手にお越しいただきました。早速ですけど、今シーズンのチームのベストゲームを教えてください。ホワイトボードに書いていただく。チームのベスト、自分のじゃなくてチームの、チームのじゃあ皆さん一斉にお願いしますか。どうぞ。どうでしょうか。自分怪我とかでその試合行ってなかったんですけど、 0-3 で負けてる状況からの、まあ、誰もがこう見てる人も諦めかけてた試合だと思うんですけど、その中で後半だけで4点取って勝てたってところは、この最後の ACL 出場できたってところに大きく響いてたんじゃないかなと思うから、この試合にしました。僕も同じで0-3から4-3ってなかなかないとしない試合やと思うんで、まあ、1年間とかでもすごい印象に残っている試合です。はい、0-3なんで逆に終わりきったというか、もうちょっと厳しいんじゃないかなという気持ちもありつつ、ここで自分の結果残さないといけないというのがあったので、緊張しすぎずにいい感じで自分の中で入れたんじゃないかなと思います。僕はホームアビスパ戦です。最後の最後まで点取れず、ここで勝てれば3位4位を確保ほぼほぼできるんじゃないかという試合で、ラスト5分ぐらいで僕が決めて1-0 で勝てたというところはチームとしても大きかったし、あそこでやっぱ引き分けとか負けだったら今 ACL の出場権獲得はできないかなというふうには思うので、自分にとってもチームにとってもあの勝ちは大きかったんじゃないかなというふうに思います。僕的にはもう両軍と一緒に左サイドを崩せたのは嬉しかったので、僕も思い出に残って試合の一つとしてしっかり持ってます。なんか事前にあそこ2人でなんかワンツーで来るぞみたいな話してたんでしょ。そうです。もうほんまワンプレー前にユータに次のプレーでワンツー絶対行くから出してっていうふうに言ったら、もう案の定ああいうシーンになったので作戦通りというか、まあ、それが結果につながってよかったなっていうふうに思いますね。ご自身のベストプレーを今シーズンも教えてください。ベストプレー、じゃあこれも皆さん一斉にお願いします。せーの。自分のゴールで 1-0 で勝てたっていうのは、多分プロに入ってから多分初めてだと思うので、まあ、そこは素直に嬉しかったですし、それでなんかイメージ自分の中ではすごい良かったです。今シーズンこれまで3ゴール決めていると思うんですけど、はい、このゴールは大した広島の戦です。でも湘南のやつはめっちゃうまかった。ああ、そうか。確かに僕はホーム川崎戦の龍谷へのアシストかな。後半10分ぐらい。そうですね、もうロスタイムに入ってましたし、自分としてもスタートで出る試合がなくて、前期の時は途中から出てクロスを上げてっていうのがチームとしての作戦ではあったので、まあでもその中でまあ王者相手にホームでアシストできたからこそちょっと自信がついたというか、今シーズンで一番大きかったかなっていうふうに思いますね。神戸選手は東京戦のホワイトボール、僕もこれもほぼ運というか、あんな10分が自分で帰ってくると思うんですけど、まあ最初前半2-0で勝ってて、そこから2点追いつかれて、この試合終わりそうだなってところで、まあ最後だったんで思い切ってシュート打ったらポストが来て、その流れで走ってたらまた自分のところこぼれてきて決めれたんで、去年とか自分決めても勝てない試合が多かったんで、初めてこうじゃあ続いてご質問いきます。 ACL の出場権獲得できた要因はズバリ何でしょう。一人ずついきましょうか。じゃあ、はい、
チームワーク。チームワークというか、まあ、雰囲気、出てきた選手とか、新しく入ってきた選手も含めて、すごくなんか溶け込むのが早いなというか、なんか、すごい雰囲気、いいトレーニングできてましたし、それが試合の結果として現れたので、まあ、チームワークをアクセスもありました。僕はもうなんか単純ですけど、諦めない気持ちですかね。ゆうや言ったように、あまり試合で出てない選手が途中から出てきて、試合を決める試合だったりとか、最後土壇場で追いつくだったり、土壇場で勝ち越すっていう試合が、やっぱそれはチームとしての諦めない気持ちがあったからこその得点だったと思いますし、最後守りきるっていうシーンもすごい多かったと思うんで、まあ、その根本的なところは一番重要かなっていうふうには、チームとしても、まあ監督もずっとチームにみんなに言ってたので、まあ、それが結果としてつながったのは、すごい大きかったかなっていうふうには思います。なんかトレーニングのミーティングとか、ミーティングが多いと思うんですか？まあ、それはビッシュで。いや、そうです。私が一番ミーティングの回数が多かったなっていう、印象と、まあ、その多いだけじゃなくて、質も、ミーティング質っていうのも高かったので、で現場の選手とか、コーチングスタッフだけじゃなくて、分析にこう関わってくれたスタッフの人にも感謝しなきゃいけないですし、まあ、それをこう真剣に聞いてた選手っていうのもあって、この結果がついてきたと思うので、はい、ミーティングは大事だったんじゃないかなと思います。じゃあ次のじゃあ質問いきますね。ディッセル神戸のこの選手のここがすごい、まあ、これを見てほしい。足りない選手のどこがすごい。チームメイトで教えてもらって。じゃあ皆さん一斉に行きますか。せーの。シオンの笑顔。ああ。これ癒されたやつ。シオンの笑顔ね。その笑顔は、チームのいい笑顔。そうですね。やっぱ同級生なんですけど、同級生とあまりに。かわいい。かわいいというか。で、しまったら、千葉で、なんか笑顔になるというか、結構そこは救われたところがあったかもしれないです。クールに見えるけど、もうめっちゃみんなと喋るから、後輩にもいじられるし、先輩にも可愛がられるし、こうサッカーの時は、ほんま一言も喋れへんちゃうかっていうぐらい、無でやってるけど、表情も変えへん。表情も変えへん。何かも分からへんし。スーパーだけよな。だから、みんなが思ってるなんかこうクールで、まあ、男前じゃないですか。だからこう気取ってる風に見えるかもしれんけど全然違う。次についてはず選手これね、練習はウェイトトレーニング。これなんか神戸来てからこの1年の一番みんなウェイトトレーニングやってたんちゃうかなっていうぐらい、まあ、それはまあ鉄、まあ、マサさんもそうですけど、藤川コーチの筆頭に、まあ、ひろきさんの筆頭に、ほたるくんだったり、ごうくんだったり、結構ジムもみんなでパンパンになるぐらい練習後で結構やってて、多分体つきもみんな変わったと思いますし、そこを練習とか試合で見れない、みんなが感じれないところだったと思うし、その陰でやってたってところは大きかったかなっていうふうには思いますね。実質です。まあリョウ君のカブルとかあるかもしれないですけど、まあ、リョウ君が筋トレ行ったんで、このグラウンド面でこんなに練習ってグラウンド残るチームってあるのかなと思うぐらい残ってやってます。続いて次の質問、それぞれお互いのこの、まあ3まあ、選手のいいところを褒めてもらいたいな。一緒でそれや、これがどこのポジションでもいいよ。4年間通していろんなところやった思い出というか、そういうのを思ってます。いや、もうやるしかないんで、全然意識とかそういうのなくて、アンカーだったら潰すとこ潰さなきゃいけないし、また最後なんで、そのアンカーやったりすると、本当、セーフに前の選手に預けたりっていうのは、やっぱ心がけてやってます。あんま一緒やん。キックの精度、その左足
右足に何度救われたかっていうぐらい今年アシストしてくれてたんで、本当一緒に出てても感謝しかないですし、ロングなんかいた時にもコーナーキックで何でもやっぱ取れてたっていうのは大きいかなと思います。やっぱセットプレーっていうのは意外に鍵にいったりするんで。そうですいやでもほんまにそれこそチームとしてどこに入っていくか、誰がどこに入っていくかっていうのもそうやし、自分がどこに蹴るっていうのもやっぱりチームとしてこうまとまってできたからこそセットプレーの得点っていうのは多かったと思いますし、アンドレスがいる中で自分をこうやって蹴らしてくれてたところはチームにも感謝したいなと思いますし、長畑さんもお願いします。来てみどうぞ。一緒かな、これはそんなに日本人として大きいわけじゃないんですけど、やっぱり懐の深さというか、こう相手とごちゃごちゃになったりところとか、前ボールにしなきゃいけないところっていうのは、なんか取られなかったりだとか、体の使い方とか、ボールの置く位置っていうのは、うまいんじゃないかなっていうのは、やっぱり一緒に、ここ3年とか4年一緒にやって、やっぱ変わらず思うところであります。僕も一緒ですね。まあ、ゆうやが多分前にいるときとかも、ゆうやにつけとけば、なんとかしてくれるかなっていうのは、個人としてあるので、まあでも、ほんまさっきゆうた言ったように、ミスをしないって本当に助かったところはあると思うので。じゃあ、続いての質問いきたいと思います。メインセリフのベストプレイヤーを教えてください。まあ、だよね。うるはしです。まあ、前期だけじゃなくて、去年もそうですけど、やっぱゴールってところとアシストってところでは、本当に頼れる存在ではあったので、まあ、夏移籍しちゃったのは寂しいところではありますけど、まあ、本当、今日があっての3位って言っても過言ではないぐらい、前期助けられそうだと思います。チームとしてのスタイルは、人がいっぱいこういろんな重圧もあると思うのに、何一つ変わらへんし、気取ってるところなんて一切見たことないし、ずっと真面目に、やってるっていう印象はあるので、まあ、後輩たちもそうやって見てて、やっぱ京子ってそういう人ないなっていうのは誰が見ても思ってたと思うし、だからこそ今ああやって結果残されてると思うので、まあ、そういうピッチ外のところも、まあ、本当にリスペクトできる人だなっていうふうには思いますね。自分6回一緒なんで、まあ、毎朝来るのめちゃくちゃ早かったですし、まあ、そういうところを見て後輩とかもついていこうと思う選手も、まあ、僕も含めそうですし、いると思うので、プレーのところもそうですけど、まあ、プレーじゃないところも含めて、まあ、尊敬できる人でした。いっぱい褒めたんで、京都君なんか待ってますね。送ってもらうのにないから。3、2、1で古橋選手だ、はい、続いて、現地人でのベストプレーヤーを。さん、一斉にお願いします。せーの、終わりました。ああ、いや、やっぱりほぼ全試合フル出場で1年間通して出て、やっぱディフェンスラインこう、まあ、サイドバックなんですけど、こう端からこうまとめるというか、そういう存在だったかなっていうのは、この1年間通してもそうですし、まあ、入ってきてからもう分かってるところであるんですけど、まあ、改めてこの1年間で感じたという実感したところかなと思います。まあ、最後から投げ出して失点セーブシーンとかも結構あったと思うし、もう一緒にやっててもすごく安心だと、まあ、逆に龍がなんか痛いして負けたなっていうシーン自分は覚えてないぐらい、ほぼほぼ勝ってると思うので、もう一緒にやっててすごいなっていうのを感じました。まあ、能力がすごい高いので、ヘディングも強いし足も速いし、観客が見に行きたくなる、見てる人も あの人、まあ、面白いねって言ったらあれですけど、まあ、こうあの子を見に行きたいっていう、なんかそういう選手なんかなっていうふうには思いますね。なんかそれこそサッカーが知らなくてもヘディング設定相手が思い出したらわーって湧くし、最初の方は多分みんな笑ってましたけど、今こうやってリオが設定ヘディングで勝てば拍手起こるぐらいになってるので、そういう影響っていうのはなんかチームとして大事だと思うし、それで注目も浴びてると思うので、なんかそういう観客が見ていて面白い選手
ていうのはありますね。はい、チームじゃ MVP、まあ、その3人じゃなくていいんですけど、まあ、この人かな。はい、皆さん一斉に。ああ、いい。いい。そう、もう、そう、打撃っていうよりも。そういうところはさ、お前。よくないよ、お前。あ、アンドレス。アンドレスね。いや、キングだけ。あんまり。俺はホタルくん。グスタフ、ホタル。まあ、途中、ホタルくん怪我しましたけど、やっぱあの人が帰ってきて、偉大さというか、すごい感じましたし、やっぱホダル君がおらへんくなった時にやっぱ、あ、やっぱあの人ってすごいやっぱチームとして助けてくれてたんやっていうのはすごい感じましたし、復帰戦でいきなりすぐゴール決めちゃうし、なんかそういうのはやっぱあえて活躍する選手はやってると思うし、僕の前でプレーすることが多かったんですけど、ちょっと走りすぎてそっち走りがねえやんもんって思うぐらい走り出る、やっぱあんだけそれこそ1ヶ月半ぐらいいなかったらやっぱコンディション的にはやっぱ下がると思うのに、そんなの感じさせないし、スプリントもそうやし、チームでも一番多いし、そういうところですごい救ってくれてたかなっていうふうには思いますね。やっぱりここは外せないというか、まあ、もちろんうまいし、そこは分かってると思うんですけど、まあ、多分チームのことをすごく考えてるなっていうのが伝わるというか、まあ、自分交代した時もそうですし、試合に出ない時とかもチームのことを考えて行動しますし、まあ、途中で試合変わった時なんかは立ってずっと見ているぐらい本気で応援しているので、まあ、そういうシーンを見てすごく印象的というか、自分の中で好き残っているものがあります。お願いします。はい、あ、変えます。変えた。アンドレス。アンドレス。まあ、さっきのとこ使ってください。使ってたこれ、使ってたこれ、お前ずるいだね。存在というか、いるだけでこうやっぱり会場が沸きますし、あとチームっていうのもこう引き締まるところもあるので、やっぱりこう絶対いなきゃいけない存在かなと思います。今シーズンですね、まあ、強かったとか手強かった相手チーム、まあ、選手教えてもらえますでしょうか。一斉に。あの一緒か、うん、まあそんなに良くそれぞれで、まあ走った。今年2連敗というか、ホームもアウェイも負けてしまったんで、しかも 2-0 だったんで、まあ、そこがこう悔しい気持ちっていうのはやっぱりありますね。強いなって感じましたし、本気で弱いにいてもみんなされるシーンとか結構あったので、まあ、みんな今いるもちろんそうですし、まあ、ハードワークできますし、試合してちょっと違うなって思ったのはフロッターリーでした。僕もそうですね。もうそれこそアウェイのフロッターリー戦では僕がやられてしまったので、すごいそれは印象強いですし、ここぞって時に点を取るだったりっていうところはやっぱ質も高いですし、まあ、ゴール前に運んでいく技術ってところはすごい上手いなっていうふうに感じたので、まあ、本当にやってて一番強かったのはそうですね、フロンターレかなと僕は思います。まあ、マリノスと川崎を叩かないと上はないと思うので。じゃ最後の質問、来季の抱負をそれぞれサポーターの道に含めていただいて、OK、まあ、来年はリーグ戦とカップ戦じゃなくだけじゃなくて、まあ、今年獲得した ACL というのがあるので、来年は何としてでもアジアナンバーワンを取って喜びたいっていうのと、まあ、リーグ戦も3位は取れたんで、それ以上の成績っていうのを収めたいなと思います。まあ、自分たちで勝ち取った3位だったと思うので、本当に、まあ、この1年その ACL の返し思いを、まあ、返すにはこの出場権獲得っていうのは絶対必要だったと思いますし、目に見える結果をやっぱり、勝ち取ることがやっぱ神戸にとっても、すごい大きいかなっていうふうに思います。チーム全員が、神戸のためにやってたからこそ、まあ、それはセキュリティも見てましたけど、スタッフも含めて、まあ、サポーターも含めて、まあ、それこそコロナ禍でその無観客の試合もありましたし、やっとこう観客が入ってきてやっぱ盛り上がってくると思うので、
まあ、その後押しというのはやっぱ僕たちの力になると思いますし、まあ、引き続きすごい応援をしてもらえれば自分たちも頑張れると思うので、来年は結果を残すところをチームとして意識しながらやりたいなというふうに思います。アジアナンバーワンクラブを目指している、まあ、クラブが目指しているので、まあ、自分もそこに少しでも貢献できればいいなと思いますし、まあ、シーズンオフに入るんですけど、終わりじゃなくて始まりなので次回は終わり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 終わ